ナナさんにやってきました。こちらのお店10月20日にオープンしたばかりで、10月26日にランチ開始ということで、今日10月26日開始の日に来てます。それでは行ってみよう。ハロペコ、今日はですね、栃木県足利市山下町にある美味しい料理専門店ナナさんにやってきました。10月の20日にオープンしたばかりの新店舗のお店です。楽しみです。駐車場はお店の東側にあります。それではお邪魔します。10月の26日からランチが開始ということで、26日に伺いました。店内はおしゃれなカウンター席と、かなりおしゃれな空間の5人の席があります。それ以外にも個室がありまして、こんな感じで光が所々入る店内になっています。掘りだよ。卓上は超シンプルです。それではメニューを見ていきましょう。まずこちらはランチメニューです。お魚系からお肉系、いろいろありますよ。こちらのグランドメニューも見ていきましょう。ナナさんのコース料理がまずありまして、冷たい系のものからお刺身系がまずありますね。ナナさんは個室があるので、ゆったり飲みたい方なんかはいいですよね。温かいメニューや炭火焼きのメニュー、揚げ物、締め、デザートとあります。俺のランチはこちら、料理長のまかないランチ1080円です。今日のまかないは山芋とエビのチリソースです。サラダがついて、お味噌汁、小鉢のもつ煮がついてきます。うまげー。それではいただきます。お味噌汁なんですけども、青さのお味噌汁ですね。優しいタイプでとても美味しいです。グー、かわいい容器に入ったドレッシングがやってきました。自家製のポテトサラダですかね。今日も健康だな。やっぱりランチはお得ですよね。居酒屋さんのランチって私大好きなので、今日はすごい楽しみにしてたんですよ。ドレッシングがちょっぴり辛くてですね、あっさりさっぱりいただけるドレッシングになってます。大盛りにしましたよ。まずはもつ煮の小鉢なんですけども、結構量がありますよね。プルプル系というよりも溶けちゃう系、しっかり煮込まれててとても美味しいです。ご飯大盛りにしててよかった。もつ以外の具材もかなり柔らかくなってて、口の中に入れた瞬間即溶けです。これは米がはかどる。もつにはだいたい米の上に乗せて絡めて食べるのは、これお決まりのコースですよね。うまかった。それでは今日のまかないは、山芋が乗ったエビチリ。エビチリのソースに山芋とは初めてですね。おお、サクサクな食感にとろっとした感じ、これうまいですね。チリソースなんですけども、辛みはほとんどない感じで、お子様でも食べられそうです。エビがでかいんですよ。3つ入ってます。こんな大きいエビが3つも食べられて、もつ煮もついてて1080円じゃかなりコスパいいですよ。エビには片栗粉がまぶしてあるんですかね。うーん、食感もいいし、ブリブリのエビです。小さいエビよりも大きくて肉厚のエビのが食べた気がしますからね。ほんのり甘めのソースも私的にはタイプです。相方はこちら、鶏の西京焼き御膳1250円です。もつに漬
漬物、お味噌汁、サラダは私と一緒です。ご飯はちなみに普通盛り。うまげ。鶏の西京焼きってね、あるようで食べたことないメニューなので気になったので相方は注文していました。鶏を焼いたものに西京味噌はかかってる感じですね。鶏の弾力がすげー。鶏についた焼き目もとてもいいですね。鶏のステーキに西京味噌合う。相方もこれはご飯大盛りにしとけばよかったと後悔してました。それぐらいおかずが進む鶏の西京焼きですよ。鶏も肉厚なんでね、西京味噌もたっぷりありますので追いだれして、これはうまいですね。噛めば噛むほど鶏の旨味を感じて、とてもジューシーな鶏肉です。もも肉を使用しているので柔らかいというのも嬉しいですね。左が大盛り、右が普通盛りになっています。結構な量の違いがありますよね。すべてごちそうさまでした。私、栃木県群馬県で飲食店の紹介をしている MO チャンネルです。本日のナナさん、綺麗な店内とおしゃれなランチ、店員さんは神対応でとても美味しかったです。今度は夜伺います。本日はごちそうさまでした。